今日も暑かったんですね。今日めっちゃさ、夏っていう日だった。すごくようやく今日すごい夏じゃなかったですか、皆さんのとこはどうだった？すっごいセミ鳴ってる今。いや、ヒコはセミ鳴ってますか？みんなこんばんは。こんばんは。こんばんは。こんばんや、こんばんは。ポニーテール涼しそう。涼しいです、やっぱポニーテール、夏はポニーテールですね。うちの周りでは泣いてない。嘘、めっちゃ今日すごい、今もねミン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 泣いてる。ハートありがとうございます。こんばんは。お腹が鳴った。お腹空いてるんですよ今。なんか最近ショールーム前に寝るっていう癖、ここ3日間くらいショールーム前に 寝ちゃってて、お腹空いたままショールームしてるからね、ずっと鳴ってる。ヒレカツ食べながら見てる。なんだいいな、ヒレカツいいな。嬉しい、嬉しいじゃないや、羨ましい。お肉食べたい。カツ丼食べたいな。カツ丼カウント完了ありがとうございます。ハンバーグとラーメン、え、めっちゃいいやん。いいな、ハンバーグ、チーズインハンバーグ食べたい。ラーメンは辛ネギ味噌ラーメン食べたい。食べたいです。食べたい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 。夢は見た？見てない、見てないな。見なかった見なかったな。昨日だったか、なんか冒険してる夢見たんだけど、見てないですね。
こんばんは。こんばんは。今日も安定の食べたい食べたい。そうだよ。今日も安定で食べたい。食べたい食べたいです。だって本当に寝るだけでお腹の中ゼロになるんですよ、私。みんなもそうでしょ。やっぱ寝るのってさ、なんかカロリー消費するだったか、なんかそういう何かを消費するじゃないですか。だから本当にちょっと寝るだけで私お腹の中のね、お腹いっぱいっていう何か値がゼロになるんですよ。そうだからね、うん今すごくお腹空いてる。夏場はアイスが食べたく、そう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 、わかる。昨日てか、あ、その今週の初め頃に桃太郎アイスをこう6個入りを箱買いしたんですよ。でももう昨日全部、まあ、ママが3つと私が3つでなくなりました。やっぱね、家にあるとね毎日食べてしまう。おー、だからね、やっぱ家に置いとかないのが一番いいです。うん、1日に3本、それはないです、さすがに。1日1本ずつ、それで3日で、さすがにそれはもう、それはさすがにね、ないですけど。でもできることなら1日に3本食べたいよ。でもさすがにちょっとまあね、太ってしまうので。箱だと普通より小さめ、いや同じですね、同じ大きさです。先生、弥彦村行ってきたよ。弥彦神社とかめっちゃ良かった。嬉しい、ありがとうございます、ありがとう。桃太郎は思いっきりすると透明になる。わかる、かき氷と同じですよね。わかる、やったことはないけど、もうあの感じでわかります。そのかき氷もそうじゃん、氷にその染み込ませてる液、わかる。ちゃんとやったことはないけど、ないけれども。そう、たまになんか大きい氷が入ってて、そこがまた美味しいんですよね。なんか全部同じ大きさじゃない、桃太郎アイスってさ、そのかき氷みたいな氷がたくさんね、こう詰まってるけど、そう食べていくとたまにすごい大きい氷が入っててさ、それがまた美味しい。食べたいね。お疲れ様です、お疲れ様です、お疲れ様。朝顔ありがとうございます。ちょ、どうした、神沢神社はの近くのカフェは行けばすぐ分かります。もう神沢神社の目の前にあるので、もう神沢神社に着いたらすぐそこにカフェがあるので分かると思います。ソフトクリームよりかき氷、
いやー、どっちも好き、どっちも好きですね。でもでもソフトクリーム、ちょソフトクリームとあのサーティワンみたいなやつのアイスだったら絶対にサーティワンがいいです。どっちか選べって言われたら、ソフトクリームとあのサーティワンみたいになんかそういうミルク系のアイスに、なんか例えばなんだクッキーが入ってるとか、そういうのだったら絶対そっちが好き。サーティワンのアイス食べたことない？嘘、絶対食べた方がいい。あのひなのおすすめはポッピングシャワーです。これは確実。あのね、私はサーティワン迷わずポッピングシャワーです。もう何も迷うことない、私もうそれしか、いやそれ以外も食べるときは食べるけど、その食べるとしても絶対にポッピングシャワーと何か。サーティワンに行ってポッピングシャワー食べなかったことないです。そう、もう違うの食べるとしてもダブルでポッピングシャワーと何かっていう感じ。パチパチする、そうパチパチするやつです。そう、めっちゃあれが美味しい。新たな味に冒険しないタイプ。そう、冒険してないんだけど、でもきっと私は冒険してもポッピングシャワーが一番好きだと思うんですよ。だったら冒険するように、そう、迷ってないの、迷わないから、もうポッピングシャワーに限る。もう他のも絶対美味しいと思うんだけど、もちろん他の食べても美味しいって思うと思うんだけど、でもそれを越してやっぱりポッピングシャワーが一番美味しいっていう気持ちになると思う。そう、めっちゃ美味しそうじゃんでしょ。めっちゃ美味しいので、ぜひ皆さん食べてください。おすすめ、一番ひなが好きな味。よくわかんないけどポッピングシャワー似合うわ、本当嬉しい。なんかサーティワンってさ、見た目が派手で可愛くないですか。可愛いよね。パンダ焼きもカスタード、そうパンダ焼きもね冒険しないんですよ。いや、しようかなとも思うけど、でも結局カスタードが私は一番好きだなってもう食べなくても分かるんですよ。そう、ハートありがとうございます。仕事してきます、いってらっしゃい、頑張ってください、ありがとう。なんでサーティワンというか、え、わかんない、なんだサーティワン、31日になんかがあった。ハートありがとうございます。パンダ焼きは近いから冒険していいよ。まあ、そうなんだけどね、そう、確かにそうなんですよ。なんかね、めったに来れないとかだったらさ、やっぱいつも好きな味を食べるけど、あの
ね、そう近いのに冒険したくないんですよ私は。すればいいんだけどね。毎日食べても1ヶ月違う味が食べる、あそういうことなんだ。へえ初めて知った。31、ええー、じゃあそれはもう毎日食べて冒険しなきゃですね。絶対無理だけど。ハートありがとうございます。こんばんは。ルーラパン結構いろいろ食べてない？ひなね、どんくらい食べたんだろう。でも意外と食べてると思う。全種類ではないけど6種類くらいは食べたかな。6、わかんない、数えたことないけど。マンデー焼き今度行ったら全種類買います。お、いいですね。ぜひぜひ。私も食べたことない味あるんですけど、そうめっちゃねすぐ近くにあるくせに冒険しないんですいつも。なんとか間に合いました。ありがとうございます。こんばんは。回転寿司とかも同じの食べちゃう。私ね寿司が苦手なのでね、お寿司屋さん行ったら納豆巻き、イクラ、カニのルーティンですね。そうそう、カスタードが美味しすぎ、そうカスタードがね美味しすぎなんですよ。カスタードが一番好き。イクラは食べる、うんイクラは大好き。タラコとかそういうのは好きなんですよね。なんか新潟のことは思えないよね。そう新潟はせっかく新潟の人なのにね。そうなんですよ、悲しいことにお寿司がなぜか食べれなくて。魚全部食べ、そう生魚焼けば全然大好きなんですけど、生魚はちょっとね無理なんですよね。なんかうんそう、エビもダメ、うん生だったらダメかな。今度焼き粉に行くつもりですが、寸胴を食べたいのですがカスタードにするべきか悩む。それはね両方おすすめしたいけど、お店としてはやっぱずんだ、焼き粉のずんだをね、焼き粉の枝豆を使ってるので、やっぱずんだは一度食べるべきだと思います。うん美味しいです。ひなも好きです、まあ、いつもカスタード買っちゃうんですけど、でもひなのお腹の中が2つ食べれるいならばずんだとカスタードを買います。一度食べるべき、両方おすすめ。大人になれば食べれるようになるといいな、うん、なってほしい、なってほしいです。すごく私はもう食べたいっていう気持ちが強くあるの、お寿司を。でも食べてみるとなんかゼラチンにしか思えなくて、どうしてもゼラチンになんかちょっと臭いような味がするようにしか思えなくて、あと醤油の味、ゼラチンに醤油つけたみたいな、まあ好きな方はねもちろんその美味しさ分かってると思うんですけど、ひなはねまだそういう風にしか思えなくて、そう、うーん好きになるかな、なりたい、でもすごくなりたいの私は。
お寿司すごく好きになりたい。だってお寿司食べてる人ってすごく美味しそうに食べるじゃないですか。本当に美味しそう、めっちゃ美味しそうと思って挑戦するけど、っていう感じですね。なんかね、なんだろうな、食べれるものないじゃん。でもひなめっちゃ寿司屋さん好きで、ひなだけかな、お寿司嫌いな人ってお寿司屋さん嫌い、あ、お寿司屋さん好きだと思うんですよ。ひなだけ多分共感する人いると思う。お寿司が嫌いな人ってお寿司屋さんが好きなんですよ。なんか例えば、まあ、家族でどこか食べ行こうって話になった時にお寿司屋さん行きたいって言うと思う。お寿司が嫌いな人は分かんないかな、それ聞いたことあるでしょ。ひな、お寿司屋さんすごく好きなんです。お寿司は嫌いなんだけど、なんか、まあ、納豆巻きとイクラとカニイクラしか食べれないけど、なんかね、どういう意味の好きかは分かんないんだけど、お寿司屋さん好きなの。そう、多分ひなと同じ人いると思う。ハートありがとうございます。自分でも分かんない、なんで好きなのか分かんないけど、なんか食べ行こうってなるとお寿司屋さん行きたいってなるんですよね。ハートありがとうございます。キノコ系もダメ、そうダメなんですよね、特にマイタケ。そう、ハートありがとうございます。こんばんは。ちょっと何言ってるかわからない、ちょっと自分でもわかんないんだけど、なぜか好きなんです。わかんない、なんか行きたいの、とにかくお寿司屋さんに。なんかわかん、なんか一つひなが思うのは、お寿司を食べてる人を見るのが好きなんですよ。うん、それが理由、それも一つの理由かも、自分の中では。あのね、お寿司食べてる人って本当にお寿司が苦手な人からすると本当に美味しそうに食べるの。もうなんで、なんか宝石を食べてるかのように美味しそうに食べるの。食べれないからこそすごくすごく見てて食べたいって思う。お疲れ様、お疲れ様です、ありがとうございます。こんばんは。だとしたら食べれるようになる可能性高い、高いかな。そう、すごい心の中ではすごく食べたいっていう気持ちが強いんですよ。ハートありがとうございます。だるまありがとうございます。本当に美味しそう、めっちゃ美味しそう、もう見た目でも美味しそうって思えるの。わあ、やだっていう感じじゃないからないんだけど、でも口にしてみるとっていう感じなんですよね。そうだからすっごく美味しそうに見える。うん、きっとこれが美味しいって思えたらすごく幸せなんだろうなって思う。ハートありがとうございます。子供の頃イクラオンリーだった。でもわかる、ひなもすっごいイクラと納豆をずっと繰り返しやってた。イクラ食べて納豆食べて、イクラ食べて納豆食べて、イクラ食べて納豆食べてっていう感じだった。まあ今もそうなんだけど、そうっちゃそうなんだけど。ハートありがとうございます。アナゴネギトロツナマヨから始めましょう。アナゴってなんだろう、わかんない。ネギトロってない、トロって何、トロって何魚、トロっていう魚いるっけ。もうさ、寿司の名前とかが全然わかんなくて、食べないからもう全然わからない
からさ、もう見た目で何魚とかも本当に分かんない。あのサーモンとマグロは分かる。本当に分からない。あ、トロはマグロなんだね。はいはいはい。そう、そこからなんですよ本当に。そう、本当にそこから分かんなくて。イクラ食べれるのに魚食べられないの謎が深い。嘘、なんで。イクラはすごい美味しいって思うよ。え、イクラ食べれる人って魚食べれるのかな。え、魚食べられ、生魚食べられない人ってイクラ苦手なのかな、もしかして。イクラは昔から好きなんですよね。うん、スジコも好き。うん、スジコも好きです。アナゴは蒸してあるから大丈夫だよ。アナゴってなんだ。アナゴがまずわからん。アナゴ、アナゴ、え、アナゴってこれウナギじゃない。ウナギに似てるんですね、アナゴって。初めて知った。寿司、おお。あ、でもこれはなんか生っぽくないね。なんかなんかうなぎみたい。でもなんかわかんない。食べ、どんな味するんですか。食べたことない。うなぎみたいだね。おいしい、おいしいんだ。食べてみたい。うなぎ食べれるんで、うなぎはうなぎ食べれますよ。あの、焼いてたら、焼いてたらというか、うなぎって生あるのかな、それは分かんないんだけど、普通の火が通ってるうなぎは食べれます。食べれる。これはもう中までちゃんと全部焼いてある感じですか、このアナゴ、アナゴのお寿司って。ちょっと生になってんのかな。あ、そうなんだ。じゃあ全然いけるやつかも。うなぎの生はないっす。そうだよね、うなぎって全部焼いてあるよね。アナゴは、このアナゴのお寿司は生なんですか。表面だけってこと。あ、きっちり焼いてある。あ、じゃあこれいけるかも。でもさ、でもさ、そう、私が私魚焼いてあるの全部食べれるから、同じこれが食べれてもさ、焼いてあるから第一歩にはならんかも。美味しいかな、今度食べてみよう。でも火が通ってるんですもんね。じゃあ絶対食べれるわ、絶対食べれる。火が通ってる魚は好きだから。諸橋家の秘宝ですか、冷麺にキムチを入れるのは。韓国にキムチ冷麺に入れない。でも日本ってあのキムチに冷麺にキムチ入れますよね。多分諸橋家だけじゃないかも。日本の冷麺はさ、みんな結構キムチ入ってますよね。え、どうなんだろう、入ってるよね。焼肉屋とかさでさ、冷麺食べても絶対キムチ入ってる。韓国は違うんだね。でもキムチあると美味しいよね、冷麺に。どうなんだろう。でも本場のが食べたい、本場の食べたい。日本は結構みんな入ってますよね、キムチ。キムチ、
冷麺に酢たくさん入れる、入れる、めっちゃ入れるです、入れます。やひちゃんって超可愛いけど時々イントネーションが気になる。え、どこ、ごめん、なんか変なイントネーションしました？イントネーションありがとう。なんだろう、ひな今なんか変なイントネーション言った、キムチ、なんだろう。ありがとうございます。 ありがとうではないか、イントネーションおかしかったかな。えいこちゃん辛いの好き、好きなんですよね、辛いの好き。韓国は冷麺頼んでも別皿でキムチついてくる。あ、そうなんだ、そうなんだ、へえ、そうなんですね。お寿司は違和感あった、嘘、多分自分では分からない。え、私変なイントネーション、お寿司ってみんなお寿司じゃないの、お寿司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 、え、違います、お寿司。ん、イントネーションも可愛いってことです、ありがとう、嬉しい、ありがとうございます。お寿司じゃなくてお寿司屋さんのイントネーション、お寿司屋さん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 、どう、お寿司屋さん、お寿司、違うよ違う、ひなはお寿司です、みんなは違う、お寿司は大丈夫、あ、お寿司屋、お寿司屋、お寿司屋、愛知はヤヒコと一緒のイントネーション、え、ヤヒコはさ、ヤヒコでしょ、愛知、ヤヒコ、ね、そうですよね、ヤヒコっていう人いますよね、ヤヒコ、え、でもヤヒコはきっとヤヒコだと思うんだよね、違うんかな、ヤヒコ、ヤヒコっていう人結構、ヤヒコっていう人っていうか、ヤヒコっていう方が結構多かったんですけど、初期の時は、あ、ヤヒコっていう方が結構多かったんですけど、最近はみんな結構ヤヒコ、ヤヒコ、ヤヒコって言ってくれてる。ヤヒヨコ、昨日ゆうちゃんもヤヒパパのガーガー弁すごいって話してて、あ、本当？そう、そうなんですよね。ヤヒコ、ヤヒコ、ヤヒコっていう方がね、最初は多かったっちゃ多かった。釜飯やひこに引っ張られる、あー、釜飯やひこって言わないか、確かにそこなんか何かとつながるときはやひこになるときもあるけど、単体で言うときはやひこですね。そいが、そいんだわ。そう、そいんですよ、そいがよ。いや、今全然長く弁使わないけど、そいがよ。私長岡出身だけどあんまりガーガー言わない。あー、でもなんか場所によるんじゃないかな、きっと。その長岡の中でもめちゃくちゃガーガー強い場所と、そのね、薄い場所、多分パパはすっごいガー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 強い場所に住んでたんじゃないか、わかんないけど住んでたんじゃないかなって思います。もう本当にガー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 
ってるのでね。そう、伊賀って、そうそう伊賀よってね。ひなは言わないけど、ひなは全然使わないけど。なざちゃんのツイートで思い出して個別写真申し込んだ。ああ、ありがとうございます、嬉しい、ありがとうございます、申し込んでくださった方ありがとう。そう、ヤヒコで撮ったやつ、ハートありがとうございます。うわあ、めっちゃふわふわしてる、ハートがすごい、たくさんありがとうございます。そうそう、写真超絶可愛くて、嬉しい、ありがとうございます、嬉しいです。ポニーテール似合う、本当嬉しい、ポニーテール、最近は部屋にカエル入ってこない、来ないですね、来ないな、最近は入ってきてない、もしかしたら入ってきてるのかもしれないけどね、気づいてないだけ、うん、入ってきてないです今のところ。餃子食べてきました、いいな、食べたい、あのお店の餃子が食べたい、パリパリの餃子、あの揚げ餃子が食べたい、すごく。今研究生の中でポニテ流行ってるの、え、そうなんですか、みんなポニテしてる感じですか最近研究生。いや流行ってはないけど、やっぱ夏だからみんな女の子きっとポニテールするしてるんじゃないか、そう夏はね、鬼あみんなポニテールしたがります、涼しいし、見た目もね涼しいし、本人も涼しいので、うん。可愛いな、ありがとう。仕事終わったよ。こんばんは、こんばんは。ありがとうございます。今仕事終わったから来た。ありがとう。こんばんは。ポニーテールみんな結構好きなんですか？私がやる髪型で何が好きですか皆さん、おろし、ポニテ、三つ編み、あとなんだろう、巻きおろし、巻きポニー、ハーフアップ、ハーフアップ最近してないけど、ハーフアップ、ツインテール、あとは高めのツインテール、サイドポニー、あ、サイドポニー嬉しい、ポニーテールが一番好きです、おー、めちゃ編みもいいです、おー、高めツイン、高めツイン、なんでみんなそんな好きなんですか、そんなにですか、私高めツインで、なんかちょっとやってみよう、半分に分けて、え、やばくない、この高さだったら結構赤ちゃんみたいな、子供になっちゃう、この高さはほんとやばいね、せめてここらへんかな、この高さはやばいかな、ちょっとさ、今はさポニーテールとしてやってるからいいけどさ、この高さでさツインテールしたら結構やばくない、え、何言ってんのみんな、可愛いって言ってくれてる、これは痛いですよ、ちょっとちょっと長さ違うけどね、
そう、嬉しい、みんなありがとう、可愛いゲストありがとう圧倒的に可愛い、本当ですか、嬉しい、マジ、この高さで、せめてここだな、ひな、ちょっとね、あんまりついんで恥ずかしくて、ありがとうみんな、ツインテは最低でも耳より上でないとそうなんだね、みんなやっぱり高いのが好きなんですね、可愛すぎてスクショしようとしたら間に合わなかった、でもさ、せめて巻きたい、この高さなら、いや待って、でもな、長さが間に合わないな、難しい、目つっちゃう、はい、でもおかしいよね、ちょっとおかしいよね惚れみー、ママよくわかってる、いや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 、さすがにこの高さは、だってね、エロくん、エル君、お兄やん、どうしたの、めっちゃ来たの、兄やん、めっちゃハーハーしてんじゃん、どうした、兄やん、どうしたの、わ、兄やん、わ、来たね、来たね、ニコちゃん来ました来ました、いいやん、からあげくんかわいい、あ、行っちゃった行っちゃった、行ってしまいました、そうなんだね、みんなツインテール、ツインテール好きなんですね、参考にさせていただきます今更だけど毛量、そう、みんなね、めっちゃ髪の毛の量 多くて悲しい事実、本当にね、これ悩み、昔から悩み、この髪の量をどうにか、でもだからといって髪の毛をすくのはあんまりやらない方がいいらしくて、そう、まあ、すいた方が髪の毛の量は少なく見えるんだけど、でもすくっていうのはね、あんまりしない方がいいらしくて、もう悲しい、どうしよう、私この髪の毛の量本当にいつも悩み、頭のさ体積がさ多いのかな、私体積っていうのは頭の体積多いのかしらは、もしかして、でも髪の毛は細いって言われるんですよ、だから毛の太さが関係してるんじゃなくて、多分本当に量が多いの、あの多分毛穴っていうの頭の多分毛の穴が多分たくさんあるんじゃないかなだからすごい多分体積がたくさんあるんじゃないかと思っておりますそう、だって毛が細いってよく言われるんだよ、髪の毛の毛細いねって言ってもらえるのに量が多いってことはきっとね、もう敷き詰まってるんだよ、私の頭に毛の穴がそう、めっちゃ多い、もうやだ、本当にやだ、もう夏どっか飛んでってほしい、もう本当に昔から悩みすぎて、顔小さい、ありがとう、小顔だよ、ありがとうございます、犬の名前はエル君とからあげ君、いや、エルモ君とニコちゃんです、そう、柴犬なのでね、ちょっとからあげ君って呼んでます、そ
普通の人より多いと思う。昔からね、もうこの量をさ、どうやったらさ薄く見せられる、薄くというかさ、もう本当にやだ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 、もう嫌なんですよ私は。このだってツインテールとかしてもなんか太いですね。やだ、もう本当にやだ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 。どうした？もう行ったり来たりしないでここにいてください。でもだからといってすくのはダメ、すくよりやっぱこの髪の毛の量が多い重さでこうまっすぐに見せた方がいいらしいので、まあね、そう、ね、とにかくこの量やだな。だからひな髪の毛普通に垂らしててもなんか頭でかく見えるんですよ、なんか髪の毛の量が多すぎて、なんかボーンみたいな。そう、美容師さんにつくのおすすめ、そうされると思う、されると思うけど、でもなんかやっぱしない方が、そういうとこで好きすぎるのはね、そう、好かない方がむしろ綺麗にね見えるんですよ、この重さで。だからそう髪の毛垂らしてもなんかやっぱね、誰だろうな、ななみとか大塚ななみとかの髪の量がすごくベスト。そう、大塚ななみさんはね本当に髪の量が羨ましい。ひなだって髪の毛全部垂らすともうなんか本当にボリューム多く見えるの。もう、うん、すっごい髪っていう髪してる。ななみとかはもう薄くもなく濃くもなくちょうどいいですよね。羨ましい。ななみちゃんも多くない？多いかな？多いかな、ななみ。でもひな的にはひなの目から見るとななみは綺麗な量、ひな的にベストな量。やっぱポニテって引っ張られてる感じする。ひなはあんましないですね。でも多分気になる女の子もいると思う、人それぞれじゃないかな。ひな全然ポニーしてても何も全然大丈夫。まあ強くされたら、まあ例えばコンサートとかでポニーするとして、取らないように強くしたらきっとそれは違和感あると思うけど、普通に自分でやる分には大丈夫です。髪の毛が多い女性って魅力的だと思うの。本当？嬉しい、ありがとうございます。そう、ありがとう。めっちゃ悩みだからね、本当にね、うん、あとちょっと、もうさこんくらいの量なくなってほしい。いやこれでも嫌だな、もうこんくらいでいいわ。いやこれも、いやこんなもんか、この分いらない。ボブもキュートだと。なんかそう、それで私ね、中学の部活を引退してからその髪の毛をこんくらいまで切ったんですよ。でも短いとね、髪の量が多い人が髪の毛短くするともう重りもないから本当ねボリューミーに見えちゃうんですよ。そう、長ければこの髪の重さでこうちょっとはこう綺麗に見せてくれるんだけど、このくらいの長さにするともうここに重りがないからボリューミーに見えちゃうんですよ。だからね、本当にね、そのあんまりひなこんくらいの長さに今までしたことなかったから超悩んだ。うん、毎日ヘアオイルつけてすごい
頑張って多く見えないように急にささやき配信始めたかと思った、小声で。そう、うん、本当に悩みなの、めちゃくちゃもう、うわ本当なの、もうねすごい昔から超悩んでる、髪の量が多いっていうことを。顔が小さいから似合いそう、嬉しい。でもそう、このくらいのね長さ、まあでもね今なんかこうやっていろいろヘアレンジしてたら、ヘアレンジしてたらあのやっぱり切りたくないなって気持ちもあるんですよ。そうやっぱ巻きたいし、ツインもできなくなっちゃうし、こうやってポニーテールもできなくなっちゃうしって思うと、やっぱりこのまま長い方がいいのかな。まあ切るとしても今、まあ、胸下くらいまであるけど、こんくらいとかさ。そう、そうなんです。短いとねバリエーションが、そうそうそう、そういうこと。その時はいいかもだよ、あーなんか初めて見たっていうさ、私の短い髪初めて見たってなるけど、慣れたらさもうそこからさあんまりバリエーションがねないから、すぐ伸びればいいんだけどね。私の髪を伸びろってお願いしたらさ、すぐバーンってさ伸びてくれればもう全然切りたいんだけど、そうだからね、そうなんですよ。伸びるスイッチがあれば、そうね、なんかさどこかにスイッチあってさ伸びてくれればいいのに。将来そういう世界になるかな伸びろって言ったら伸びて、短くなれって言ったら短くなる、長さが自由自在みーちゃんショートも似合いそうだけど嬉しい。なんか結構みんなねショート見たい、似合いそうって言ってくれるから嬉しいです。遅刻しました、こんばんは、こんばんは、ありがとうございます。今度なんちゃってボブやってみて。そうね、そう、なんかさ服にさ、まあ、今はさ髪の毛垂らしてないけど、服にさ入れ込んでさ髪の毛垂らしてる時にね、今は結んでるから無理だけど、こんな感じ、いや無理か、無理だな、こんな感じ。いや似合わなそう、わかる？ちょっと遠目から見たら、どう？意外とっぽくない？ショートっぽく、ちょっとこれはでも髪の毛垂らしてる時にやった方がいいですね。えっこちゃんの顔なら絶対似合う、嘘、かわいい、嘘嬉しい、本当みんなありがとう褒めてくれて横顔綺麗だから似合うと思う、嬉しい、ありがとう。脳内で青春時計流れ始めたありがとうみんな、いつ見てもいい子なの伝わってくる、ありがとう、嬉しい。え、めっちゃ褒めてくれるやんみんな、マジで良かったかも、キュートさ倍増、嬉しい
でもでもでも、もしさ私がこの長さに増したとします、そしたらさちょっとここくるって巻くくらいのさヘアレンジしかできなそうじゃないですか。だからさ、だからさやっぱ長いままでいたいのかなと思うんですよ。やっぱヘアレンジできるのがさいいです、いいじゃないですか。ゆいちゃんは褒められて伸びる子なのかな。うん、まあ褒められないより褒められた方が頑張れますね。うん、やっぱりスイッチ、うん、そうスイッチができたからにします、私がショートにするのは。じゃあどうしよう。いやそんなん言ったらダメだ。なんかでもいつかみんなにそのショートを見てもらいたいなって気持ちもあるんですよ。そうエクステであるんで、そうねエクステつけれればいいんだけど、エクステまあねつけていいかもわからない、つけていい、まあ今の研究生っていう立場ではできないので、まあ昇格してからつけていいかもわかんないけど、全然そういうのわからないので、そうだからね、そうあと2分、ピーちゃんのショートも見たい、嬉しい、嬉しいです、みんなありがとう褒めてくれて。ダンスは長い方が動き出る、そうなんですよね、そうそうそう、まあね今のところは切る予定はないです、ヘアレンジしたいので、まああのこの長さからそのちょっと胸元あたりまで切るっていう予定はっていうか切りたいとは思ってるんですけど、このこういう長さは今のところないです。週末はまたお昼、そうだですね、週末はお昼に配信したいと思います、明日から土日、はい、また決まり次第755でお知らせします。明日もよろしくお願いします。今日もありがとうございました、コメントとギフトありがとうございます。インスタグラムとツイッターもやってるのでぜひフォローよろしくお願いします。また明日会いましょう、ありがとう、おやすみなさい、バイバーイ、またね、ありがとうございました、バイバーイ、ありがとう。